こんにちは、こんばんは、ダイスチャンネルダイスです。今回は妖怪ウォッチ3節やっていきます。ストーリー途中で前回ニューヨーマンシティで妖怪ヒーローと一緒に黒服や敵と戦ってたんですが、この後はこれで街の平和は守られた、よくやったぞお前ら。それじゃああとはあの UFO が現れるって噂のビルへ行くだけだな。ん？これはバスターズハウスからの緊急コール。お？緊急事態であります。隊長殿、大変であります。バスターズハウスに黒い服の妖怪たちがたくさん。あばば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 。おお、軍曹、おい軍曹、頭抱えてる。大変だに、バスターズハウスが黒服たちに襲われちゃっただに。行きますよ、早く助けに戻りましょう。もちろんにゃん、みんな行くにゃんよ。おお、バスターズハウスが大変だ、向かおう。お、なんかポーズ決めてる。わお、ここだ。あ、いっぱいいる。おっしゃる通り。ふふふ、遅かったな。黒服たちでいっぱいだ。おい黒服ども、俺たちのバスターズハウスって何してる。お前らのような不届き者どもはこの俺が一気にぶっ飛ばしてやるぜ。お、早速バトルだ。黒服を倒すぞ。バスターズハウス、他のみんなは大丈夫なのか心配。よし、回して回して。竹村の HP がちょっと危ないから本当は回復してほしいな。いられる、いられる。よし、大丈夫？大丈夫？あ、ブラスターもいける。危ない。あ、影村。やってしまった。じゃあそしたらちょっと変えよう。すぐに戦いの前に本当は使っておきたいけど。しょうがないか。途中であのちゃ、触ろう。回復させないと。焦って噛んでしまった。結局で252。どうだ？よし。お、嘘だ。うん、よかった。喜ぶのはまだ早いぜ。え、わ、また黒いのがそろそろ入ってきたずら。やばいだに、このままだとバスターズハウスは。あ、ねえちょっと、いい加減にしなさいよね、ふぶきちゃん。うお、これ怒らせちゃいけないタイプ。やれやれだわ。すっごい、一発で片付けちゃった。お、どこ？あ、机。手寝てる。何？もしかして助けに来なくても大丈夫だったんじゃ。あ、まあまあみんな無事でよかったずら。大変だよ。お、小町郎。うん、おめえまたそげな不良みてえな格好して。あら、一体どうしたの？泣きべそなんか書いちゃって。ずら、実は俺の大事なもんが、友達とクラブハウスが黒服の妖怪たちに取られちまったよ。ミス？黒服の妖怪？じゃあそいつらも UFO の。オーケー。よし、そのクラブハウスとやらに行こうぜ。俺たちの手で取り戻すんだ。うん。ずら。オラも行くずら。ちょっと待ってくれよ。連中の後ろにはとんでもない奴がいるんだよ。ん？とんでもない奴？まずいずらね。あいつはただものじゃないよ。あんなのと戦ったら兄ちゃんは任せるずら。だからって逃げるわけにはいかねえずら。オラは兄ちゃんとして弟を泣かせるようなやつを許すわけにはいかねえずら。兄ちゃん、おお、いい話だ。やるずらよ。みんな行くずらよ。行くぞ。あ、ちょっと待ってくんろ。あ、
あ、いつものコマゼロ。このまま兄ちゃんたちに頼りっぱなしじゃオラの気が済まないゼラ。オラも一緒に戦わせてほしいゼラ。あ、コマゼロと友達になったわ。やったー。ニックネームはつけません。コイハンさんとコマゼロ、どっちも一緒は嬉しいですね。お、封印も一個解けました。やったー。手に入れたメダルは妖怪大辞典に送られた。コマゼロ、一緒に行こう。よろずら。よし、みんなでクラブハウスだ。行くぞ。何やってんの？すごい久しぶりです。姉子って呼ばせてください。え、この流れは。え、別にこれくらいどうってことないわよ。手入れてる。あれ、この子たちはなぜだか私たちこの順番で並んじゃうの。うん、なぜだろうね。すごくしっくりきちゃうの。え人間も妖怪も元気いっぱい踊ればみんな友達です。仲を深めるために一緒にダンスを踊りましょう。今ちょっと時間なくて。イエーイ、バスタブハウスへようこそ。ゆっくりしてってね。あ、なんかワカメくんが普通だった。嘘、この街を守り抜くであります。この辺りはもう大丈夫だ。 KJ に力を貸してやってくれ。はーい。マックは次はクラブハウスか。急ごうぜ。了解。ふゆにゃんもいたりとか、いろんなのが、仲間がいっぱい。あれ、ここで見張ってるのに中入られちゃダメでしょう。ほう。ここから先は立ち入り禁止だぜ。この人たちってばん、ほんとどこにでもいるんですね。今度このクラブハウスでライブをやるために、俺たちは今までずっと練習に練習を重ねてきたズラ。だからこのクラブハウスはオラたちにとって大事な場所なんズラ。あ、この前コマゼロとヨップル社で会った時、オラにはまだやることがあるズラって言ってたのは、なるほど、ライブの練習のことだったんですね。そんな大事な場所をめちゃくちゃにしようだなんて、おめえたち許さねえズラ。バトルだ。黒服バトル。よし。ああ、影村中からやられてしまった。カニコが先にカニコしようと思って弱されてましたね。まずいまずい。よし、ゴボゼトンマンからみんな逃げてる。ビーバー茹で上がり、当たらないけどやっとこうもうみんな逃げちゃうんだから。ほうほう、これなら逃げられるか逃げられないかの瀬戸際ですね。当たるんじゃない。ファンタム行け。よし、キネザ流星群。ほう、まあ、こうやって追い詰めるっていうのもありですね。お、当たった当たった。行くぞ、狙う真ん中。ボブセトンマンもちょっと危ない。あ、危ないすぎそう。ここで変えよう。なんかサボったし。天道避けてる。あとはもう真ん中。あ、終わった。よし、黒服に勝利。経験値233。どうだ。うん、いなくなってる。よし、黒服たちは片付いた。これで中に入れるな。このまま突入して一気にクラブハウスを取り戻すズラ。行くぞ、クラブハウスの中。お、すっげえ音ズラ。頭の中がガンガンしちゃうズラよ。あ、フラフラしてる。おっしゃる通り、おっしゃる通り。いっぱいいる。おめえら、オラのクラブをめちゃくちゃにするなズラ。クラブも友達も大事なもんは全部返してもらうズラよ。割れてる。あ、こんなところに妖怪の HP とゲージが全敗回復したけど、まずい。私の妖怪ウォッチは A ではない。ランクが足りない。もうここで戻らないといけないのか。ヨップル社でレベル上げいかないと。
3、発声 A ランクへの試験。これをナビしてもらって書類の準備が整いました。この書類を当社のラボで研究員にお渡しください。ランクアップの書類を手に入れた。研究員が必要事項を記入したらランクアップが行えますので了解だ。2回目だからね。うん、今回もきっとあの新人さんなんだ。向かおう。いや、それにしても久しぶりにまたランクアップになりますね。いたいた。こんにちは。妖怪ウォッチの許可お願いします。はい、僕が受けたま。今日はどうしたのかな。妖怪ウォッチの強化のために許可をください。なるほど、またか。はい、デビス。でも今回はミスはないはず。デビス、知らなかった。なるほど。テストって何をすればいいんでヴィス？ああ、テスト自体は難しいものじゃないから今から行ってしまおうか。後でファイティングルームに来てほしい。私は先にいて準備をしておくから。はーい。ファイティングルームか。頑張ってテストに合格して、ウォッチランクを強化しましょうね。うん。うん。よし、ファイティングルーム。妖怪ウォッチの強化にもやっぱりいろいろと必要なことがありますね。あ、いたいた。では始めようか。ドキドキ。 A ランクに上げるための試験は妖怪とのバトルなんだ。今からこちらで指定する妖怪とバトルをしてもらう。その妖怪に勝てたら試験は合格だ。あれ、時計屋さんの時と同じなんだ。それだったら簡単でですね。相手はそれなりに B ランクの強さ、トクトミオ。行くぞー。ランクアップのためにマガサスとペトロキジジ。ペトロキジジ仲間にしたいけどまだしてない、できてないよってみんな避けちゃった。よし、まあ、とりあえずブラスターにしよう。出ていかないと。次勝った。あれ、ステーキング動かないってことは狙い目はステーキングなのかな。動かないな。こういう感じ感じ。どうだどうだ。なんかその近くを通ってる。周りのも当たってる。あー、若干残ってる。オッケー。次はドクター。回して。あ、マガサスがサボってる。よーし、派手狙おう。
と行かないときに、あそこに行っても大丈夫ですね。あ、みんな動くの？動くのダメだよ。どうしてかもね、止まるわ。あ、トトロキの構え。ステータスアップがついちゃうんですね。ラス1。あ、オタ。なんかそうこうしていろいろ妖怪の立ち位置変えてるうちに終わりました。経験値324。どうだ？うん、実にいい感じだ。テストは合格だよ。君は文句なしにウォッチランク A の資格ありだ。やったー。ランクアップ作業を行うからウォッチラボに来てくれるかね。私は先に向かっているよ。やったー、無事に A の資格ありもらいましたね。で、まあさっきの新人さんがいるラボに向かおう。怒られてるかな。よし。はいはい、申し訳ございませんでしたです。まったく、も申し訳ございませんでした。試験が必要だったことすっかり忘れてて、次からは気をつけますです。またこっぴどく怒られちゃったみたいですね。まあ俺たちはウォッチが強化してもらえるなら。はい、それはもう今すぐに。それでは書類をお預かりいたしますね。ランクアップの書類を手渡した。これでついに A だ、 A と A ランクの資格ありと試験担当の名前を書いて、よし、これで完璧なはず。チェックお願いします。うん、問題なさそうだな。ランクアップの作業に移っていいぞ。は、はい、やったー。それではお客様の妖怪ウォッチをお預かりしますね。これでウォッチランクが A になる。新次くんお願いします。ここの作業超スムーズなんですけどね、この子。やばい、なんか技術の人って感じなのかな。早い早い、終わった。本当に早いな、スムーズ。うん、ありがとう。できました、ウォッチランク上がりました。妖怪ウォッチのランクが A ランクになった。やったー、やりましたね。やりましたね。これでまたたくさんの妖怪と出会うことができますね。すっごく楽しみ。お兄さん、ということでクエスト A ランクの試験バッチリ解決。やったー。これで次回はさっきの A ランクのになって開けられるあの A の扉の先行ってみたいと思います。今回のルーレットボーナス大当たりは、うん、金のこけし。そして中が口引き紙。あ、やったー、金のこけしを手に入れた、大当たりだ。よし、ということで乗っ取られたクラブハウスを取り戻そう。次回 KJ のためにクラブハウス取り戻しに行こうと思います。今回はここで終わっていこうと思います。最後まで見ていただいてありがとうございました。それではまた See you!